呪いの作り方実況プレイ始めていきたいと思います。元お嬢様の女の子は今夜の仕事をしてて、そのお話をただ聞くっていうお話らしいです。やってこう。こんばんは、ご指名ありがとうございます。私のことはゆりと呼んでください。では本日はよろしくお願いいたします。ではどうしましょうか。何も希望がなければいつも私がやってるようにしますけれど。あー、やってしまう。話を聞く。やってしまう。やってしまおう。あら、そんなものを持って何を、あ、やってしまって殺すってこと。あー、そう、あなたが共犯者だったのね。あ、全然何もわかんない。うぐ、あ、殺した。いきなり。エンディング3つあるらしいんで、1個目取れたかも。30分ぐらいで終わるゲームらしいっすね。やってしまった。エンド1共犯者。ほう、じゃあ話を聞こう。え、お話？私の話が聞きたいんですか？じゃあ主人公はこの子となんか関係があるんだ。おかしな人。いいですよ、話して差し上げます。何が聞きたいんですか？昔の話、何でもいい。なんか昔の話聞いたらトゥルエンド行きそうだよね。何でもいい。何でもいいの？話が聞きたいと言ったの。じゃあいいわ、私のとっておきを話してあげる。怖い話。あ、ホラーゲームらしいですよ。そういえば怖い。私はね、昔なかなかのお嬢様だったんですよ。あ、さっきの選択肢どっち選んでも同じかな、これじゃ。だから中等部でも高等部でもほぼ毎回クラスで学級委員長についていましたし、高等部の時なんて一度生徒会長にも任命されたんですよ。まあお金は信頼の証ですものね。お金持ちの家の子に特別な役割を与えることは至って正常な感覚でしょ。まあなんとなくはね。私なんかはそんなことを身に染みて知ってましたから、たとえクラスや学校という狭い箱の中でも長を務めることはまんざらでもなかったのです。大阪。おかしくなったのは大学2年生の秋頃からだったでしょうか。まずは兄が捕まりました。貧困法制で至って真面目、髪なんか一度も染めたことのないような堅物の兄が近所の帰宅中の女子高生に突然暴行を加えたのです。周りに帰宅中である他の高校生も大勢いたそうですから、言い逃れもできずすぐに警察に連れて行かれてしまったんです。父も母も大層驚いていました。もちろん私もあの兄が見ず知らずの女性に暴力を振るうだなんて全くもって信じられません。なのでお金持ちの家を狙った新手の当たり屋かとさえ一度考えました。それほどまでに我が家にとってはありえない出来事だったのですから。まあ普通ありえないもんね、どの家でも。この事件を皮切りに我が家は壊れていってしまったのですね。次におかしくなったのは母でした。あ、なんか呪われてんの私たち。呪いの作り方っていうゲームだしね。おかしな宗教に狂い始めたのです。私はそんなものに興味はありませんから、名前すら覚えてませんけど、母は兄が捕まってからというものの怪しげな趣味の悪いブレスレットや壺を購入してはお手製の祭壇の前で祈りを捧げるようになりました。父はそんな母を心底軽蔑しているようで、もう私の家族はお前しかいないと何度も私に言いました。お前は正常でいてくれという遠回しな約束だったのでしょう。しかしこの約束を先に破ったのは父でした。父はギャンブルに狂いました。ギャンブルなんてものは挑む側が損するようにできていますもの、ね、日々賭けごとに明け暮れ、我が家のお金はみるみるうちになくなって行きました。そして借金が膨らみきったという時に父は失踪しました。どこにいるのか当時は探しに探しましたけど、今となってはもうどうでもいい気持ちです。わあ、結構な家庭崩壊を起こしてるね。でも共犯って言うからにはゆりちゃんと俺で何かやったってことだもんね。まあこのようにして我が家は崩壊していきました。当然我が家のお金はなくなり、信頼は地に落ち、私は誰からも相手にされなくなりました。こんな可愛いのに。私は大学を辞め、父のように母と兄を置いて家を出ました。自分が作ったのではない借金を代わりにせかせか働いて返すなんて馬鹿らしいですもの。確かにね。それでここに落ち着いたということです。ここはなかなかいい職場ですよ。周りも全員私のような訳ありだから浮くことはないですから。加えていらっしゃるのは優しいお客様がほとんどで、上手に接待ができればこっそりお小遣いもくれるんです。とにかく私は今でこそこんな暮らしをしていますけれど、由緒正しいお嬢様で望めば何でもできていたんです。その幸せがなぜか急に消え、いえ、私なぜこうなったのか最近分かってきていたのでした。ここからが話の本番です。おー。
結構引き込まれるな、この子の話。私の家族がおかしくなり始めたのは大学2年生の秋だと言ったでしょ。実はその前に言っていなかったことがありました。まだ大学に入ったばかりの頃、私はまずはどこかのサークルに入ろうと思っていました。たくさんのサークルがある中で悩みに悩み、一つのサークルに入ることに決めました。手芸部、それが手芸サークル。あら、そんな顔してどうしたの？意外だったかしら。こう見えてお裁縫が得意なのよ私。そうなんだ。まあいいわ。さて、サークルに参加する理由としては、その活動をしたいからってだけではなくて、活動するだけならば個人で黙々と手芸をしていればいいのですから。友人作りに役立つこと、実際のところこれがサークルに入る一番の理由ではないかしら。まあ確かにね、同じ趣味の人たちが集まってんだから仲良くもなりやすいしね。私もその一人。得意な裁縫を披露しつつも、私に合う友人ができればと考えてサークルに入りました。得意が得意になってる。そうしてサークルに入って同じ新入生を吟味していると、一人の女生徒に目が留まりました。悪い意味で。悪い意味で。彼女は菊沢明美という名前で私と同じ新入生。そうなんだ、可愛いの。伸ばしっぱなしのような手入れ不足の黒髪に口紅の一つも塗らない幸の薄そうな顔。誰といてもおしゃべりをしているところなんて見たこともなくて、明美だなんて名前に反してひどくネクラで不愛想な方だと思っておりました。すごいこと言うね。でも明美さんには類まれなる手芸の才能があったのです。彼女の針さばきは、それはもう見事なもので、新入生も先輩方も黙々と作業をこなす明美さんに釘付けでした。そしてその時部長さんがポツリと言ったのです。次の部長が決まったと。面白い部活。たまたまその言葉が聞こえてしまったばかりに、私はひどい嫉妬心に駆られてしまいました。なんで、もう天才ならしょうがないだろう。本来家柄も見た目も何もかもが上であるはずの私が、たとえ小さな手芸サークル内とはいえ、ネクラで冴えない女よりも下の立場になるかもしれない。ああ、そっかそっか。今まではいろんなところで頂点に立ってたからってことか。そのような事実にとてつもない苛立ちを感じていました。おごってんな、お前。自身の裁縫の腕にそこそこの自信があったというのも、この苛立ちを加速させていたのでしょうね。それからというものの、私は明美さんに強く当たるようになりました。他の友人の皆さんと、わざと本人に聞こえるように明美さんの悪口を言ってる、お前嫌なやつだな。作りかけの作品を隠して大学裏の焼却炉に捨てたり、最悪だな、お前。お前も手芸やってんのに。とにかく手芸サークルをやめたくなるような嫌がらせを何度も行いました。その度に明美さんは、もともと猫背気味な背中をさらに丸めて顔を背けてしまうのです。一体どんな表情をしていたのか分かりませんけど、当時の私はそんな明美さんを見るたびに少しばかり胸がすく思いをしていました。嫌がらせをしているのですから、相手が辛そうにしているのは満足のいく結果だということです。けれど明美さんは、私たちが何度嫌がらせをしても一向に手芸サークルをやめませんでした。まるで手芸が自分の生きる意味だとでも言うように、毎週サークルに来ては華麗な手さばきで作品を作り上げていくのです。素敵なことだな。私は非常に焦りました。明美さんがサークル内で頑張れば頑張るほどに、私よりも明美さんに味方する人が増えていったためで、そりゃそうだろ。わけわかんねえことやってるやつよりひたむきに頑張っている人たちの方が応援したくなるもんね。あくまでも手芸サークル。たとえどんなに愛想がなく、ネクラで人付き合いがなくても、結局は手芸の実力がものを言うということだったのでしょうか。いや、それはお前の性格にも何ありだったからね。そして明美さんに対する先輩方をはじめとしたサークルメンバーの態度が柔らかくなり、私たちの嫌がらせを咎める方も出始め、業を煮やした私はついにある決断をしました。殺したの。両親にも内緒でこっそりと人を雇い、明美さんを暴行させました。最悪だな、お前。暴行する際には利き手である右手の指を折るように言って、最悪だ。驚きでしょ。自分よりもサークルで目立っただけでここまでするのかと思いました。あの時の私はお金持ちでしたもの。ああ、必要なものは全部手に入れたいのか。常にチヤホヤされることが当たり前で、つまらぬことにもプライドが許さない。そしてお金があるから何でもできた。全てが自分の思い通りにあるべきだと思っていたのね。結果から言うと、私の暴行計画は誰にもバレることがなく見事に成功しました。まあそんなことするやついねえって思っちゃうもんね。ドラマの中の世界の話かと思った。その後明美さんはサークルに顔を出すことはなく、大学でも一切姿を見かけなくなりました。その時の私は完全に邪魔者を排除したと、随分清々しい気持ちでいたことを覚えています。
サークルでもあけみさんの名を耳にしなくなり、誰もが彼女の存在などもともとなかったかのようになりかけていたとき、私の携帯電話に非通知番号から電話がかかってきました。たまたま暇な時だったので、普段なら出ないであろう非通知設定の電話に出てしまったのです。普通出ないよね、暇でも。もしもし、あなたが大嫌いな菊沢明美です。あ、明美さん。知ってんだ。いや、男ええな。電話の主がそう言った瞬間、私は驚いて思わず携帯電話を落としそうになりました。質の悪いいたずらかと一瞬疑いましたが、電話越しに聞こえた弱々しく、気味の悪い声はまさに大嫌いな明美さんの声です。もう私の頭の中からいなくなった明美さんがどのように携帯番号を調べたのか、再びもう音が気になって全然集中できない。再び現れるだなんて、そんなことを予想してなかった私は固まってしまいました。その間も明美さんの言葉は続きます。あなたがやったんでしょ、わかるんだ。あなたのせいで私の人生は終わり、手芸は私の全てだったのに、それを壊したあなたが憎い、憎くて憎くてたまらないの。まあね、直接手を下さなかったとはいえ、それまで日々嫌がらせを受けていたんですもの。明美さんには誰が仕組んで自分の指を折らしたのか全て分かっていたのに、今からあなたに呪いをかける。ところどころでおかしなノイズが走り、明美さんの言葉が不自然に途切れている。あ、そういう意味だったの。ここで私はこの電話が明美さんの声の録音を流しているのだということに気がつきました。あ、そういうことだ。少しばかりの不気味な沈黙が怖。押し殺したような小さなうめき声、ピチャピチャと液体が滴る音、何をしているのかわからない気色の悪い不気味な音が数分間続いた後、突然プツリと通話が切られました。うわぁ、だいぶすごいことやってたんだろうね、多分。呪いをかけるだなんていうものですから、私は呪文のようなものを電話越しに聞かされるのかしらと思っていたけれど、聞こえたのはよくわからないうめき声と液体の滴るような音だけ。 なんかそれだけでもなんとなく察しちゃうっていうか、よくないことをしたんだろうなっていうのが気づけちゃいそうだけどな。電話が切られた後は数分唖然としていましたが、気味の悪い脅しだと思い直しました。まあまあそっか、もともとオカルトの類にはあまり興味がありませんでしたし、けれどその電話を聞いた2週間後に兄が捕まってしまいました。本当に呪いがかかったんだ。そこから先ほどに話した通り、私の家族は崩壊していったのです。そこから今の場所で働くまでは必死だったものですから、少し前に呪いをかけられていたことなんて頭から離れていたのです。私の家庭崩壊の原因は呪いをかけられたからだなんて現実逃避もいいところでしょう。いやまあそう思っちゃうよね、タイミング的にも。でも最近はお客様待ってる時も接待の最中も考え事ができる時間が増えたこともあってか、少し考えが変わってきましてね。私がこうなったのは明美さんの呪いが原因なのではないかと思うようになったのです。彼女の何かに取りつかれたかのように針を動かす姿、電話越しに聞こえた恨みのこもった声色、思い返せば思い返すほど明美さんは本気で私に呪いをかけたのではないかと感じるようになりました。いや絶対そうだよ。だから私がこうなったのはかつてひどくいじめた同級生の呪いのせい、そういうことになるのでしょうか。怖いな。あ、共犯者ってそういうこと。あけみちゃんの指を折った人なの、俺って。どうですか、あなたが楽しめる話だったかしら。ふふふ、これを落ちぶれた女のただの被害妄想だとおっしゃっても構いませんよ。こうなる前の私が聞いてもそう思うもの。けどね、私とっても気になっていることがあるの。あけみさんから電話がかかっていた時、電話の向こうにいたのは誰なのかということです。あ、そっかそっか、言ったでしょ、電話の向こうのあけみさんの声は録音のようだったと。多分この録音取った頃にはもうあけみさんはいなくなっちゃってんだもんね。だから誰かが頼んだんだ、あけみさんのこの呪いを。本人が流しているのならば、そんな遠回りなことはしないで直接話せばいい。それなのにわざわざ録音された音声を流すなんて。まあこれは私の勝手な想像ですけれど、あの時のあけみさんのうめき声は自殺の音声ではないかと。まあまあそうだろうね。まあそうだろうね。ピチャピチャという音は血が滴る音で、明美さんはただひたすら襲ってくる痛みに耐えながら私を憎んで自殺する。それだけで呪いは成立するのではないかと思いませんか。まあね。相手を恨み続けて自身の命を捧げる。呪いの正しいやり方なんて知らないけれど、今となってはこれが最大の呪いの作り方のように思えるのです。ただそうであったならば、一つ大きな疑問が残ります。あの時私に電話をかけて明美さんの音声を流した人物は一体誰なのでしょう。
もしも私の想像が正しければ、その音声の録音中に明美さんは絶命しているはずですもの。明美さんの思いを知り、それを私に聞かせた人物、明美さんの友人か親族かは分かりませんが、いわば呪いの片棒を担いだ共犯者がいるはず。ああ、そういう意味の共犯者か。ゆりさんの共犯者じゃなくて明美さんの共犯者なのか俺は。でも友人もさ、親族もさ、そんな願い叶えるかな。私の想像上ではもう明美さんはいないけれど、その共犯者はきっとまだ生きているのでしょうね。死人からの呪いを防ぐことなんてやりようがない。けれど生きている人間からの被害は防げるでしょう。だから私は今、呪いの共犯者について考えている段階なのです。よければ一緒に考えてくださる、その共犯者が誰なのか。なんて。ふふ、明美さんの自殺自体が不確定な話だと否定なさっても構いませんよ。そんな答えでも私は同級生が自殺を選ぶほどの呪いをかけられてはいないと安心できるのですから。なるほどね。誰かの言葉が欲しいのか。どうしたのですか、黙り込んでしまって。話が長くて気に障りましたでしょうか。いや、そんなことないよ。こっちから話してくれって言ったの。これは大変失礼いたしました。お客様にお話を聞かせるだなんて初めてのことで、ついつい加減がわからず。今すぐに準備いたしますので少々お待ちを。あー、どうしよう。もう帰る。あら、何もしていないのにもう帰るのですか。返金はできませんけど。わかりました。またのお越しをお待ちしております。何も起こってないエンディングか。はどうなるんだろう。エンド1もエンド1で正しい気はするな。これじゃあ。エンドに破滅を待つ。あ、ただ、今どんな状況なのか見に来たのか。その呪いは効果的に作用してんのかっていうの。確認しに来たのか。怖い話だね。めちゃくちゃ怖いよね、普通に考えたら。じゃあ名刺を渡してみよう。え、名刺？何も名刺まで渡さなくてもいいんですよ。律儀な方ですね。ああ。これを私に見せたかったの。菊沢手芸店。菊沢よしきとかかな。菊沢手芸店、菊沢よしき。お父さんとかな、お兄ちゃんとかなのか。道理でうちに来るお客様にしてはお若いと思った。あ、お兄ちゃんかじゃ。お兄様かしら。その手に持っている刃物、隠そうともしないのに。わざわざ会いに来てここまでするということは、明美さんが自殺したという私の予想は当たっていたのかしら。知りながらわざと話させるなんてひどい人。私が改心しているか試したの。まあそっか。この、だから明美ちゃんのことをどんだけ思ってるかも一応確認したかったのか。何もなかったかのように日々過ごされてたら嫌だもんね。それとも殺すために気持ちを奮い立たせようと。そうね、今の私なら失踪しても誰も困らないものね。あなたが私を殺したいほど憎んでいるのも、私がもうどうにもならないこともわかるわ。でもね、もしあなたが一つだけ願いを聞いてくれるのなら。死にたくない、そりゃそうだろうな。いや、そりゃそうだよ。いやー、そりゃそうだよ。でも、明美ちゃんもそう思ってたと思うよ。手芸が人生だったんだもん。私に向かって包丁が突き立てられていた。ああ、やっぱり死ぬのは怖い。どんな絶望の中でも死の恐怖には抗えなかった。最後の最後に涙を流して死にたくないと願った無様な私を見ながら、私を殺すことは恨みを持つあなたにとってどんなに幸せなことでしょう。いや、怖。呼吸とともに勝手に流れ出る自分のかすかな声。ピチャピチャと血が床の血だまりに滴る音が聞こえる。耳に入ってくる音はどちらもあの日電話越しに聞いたものとそっくりだった。うわー、怖いお話。というわけで全エンド取れたんでここまでにしよっかな。いやー、だいぶ怖い話だったね。まあ、自業自得っちゃ自業自得だもんね、どう考えても。ただどうなんだろうっていう話でもあるけどね。まあ、手芸が人生だったんだから、手芸をできなくした時点でもう明美ちゃんの人生を奪ってるみたいなもんなんだもんね。そりゃ自分の人生が奪われても仕方がないのかもしれないもんね。いや、怖いゲームだったな。まあ、タイトル的にも怖そうだなって思ったけど、結構なんだろう、じわじわ来る怖さでしたね。そっか。いやー、まあでも因果応報だもんね、こういうのは。
だってあきみさんと仲良くしてればこんなことにはなんなかったし、今もお嬢様でいられたかもしんないってことだもん。サンキューフォープレイング、こちらこそありがとうございました。まあ後になってから後悔しても遅いもんね。エンドさん、呪いの音。なるほどね。怖。結構ダークでしたね。で、重めなお話でしたね。うわぁ、もう終わったんだ。おまけ見てみようかな。妹とは別にものすごく仲がいいわけじゃなかった。それでも今まで過ごしてきた家族。そして何より高校を卒業してすぐに両親が他界し、店を継いだ俺にとって、妹は唯一の守るべき血のつながった存在だった。守ってやるからとか学費の心配するなとかかっこいいことは言えなかったけれど、自分なりに一生支えていく覚悟をしていた。かっこいいな。最初は良かったんだ。大学に入学してすぐに手芸サークルに入ったらしい妹は、作品の進捗をポツリポツリと夕飯時に語ってくれた。それに対して俺は、ああとかそうかとか、適当な相槌を打つのがいつものことだった。俺も妹も口下手なものだったから、こうして少しばかりの会話があるだけで十分だったんだ。でもそれから時間が経つにつれて妹の進捗報告は減っていった。妹は自分から積極的に話すタイプじゃないから、俺は勝手に話すのが面倒になったのかと、そういうものなのかと若干の寂しさを感じながらも納得していたんだ。もっとはっきり聞いておけばよかったのかもな。俺が聞いても何も言わなかったかもしれない。でも聞けば何か言ってくれて、こんな結果になることはなかったんじゃないかと考える時もあるんだ。いや、むずいよね、こんなの。ある日帰ってきた妹はボロボロで、今にも消えてしまいそうなほどに正気がなかった。暴行されたんだから当たり前だよな。応急処置をしてから警察に行こうと言ったけれど、もうどうでもいいと断られた。警察に行って犯人を捕まえたところでトラウマは消えないし、前みたいな小さな針を使って緻密な作業をすることはできない。だからもう何もしないと。本人が嫌だというのだから警察は仕方なく断念することにした。手芸店で生まれ、針と糸、鮮やかな布に囲まれて育ち、家族の誰よりも手芸が好きで得意だった妹。そんな妹にとって顔を殴られるより、腹を蹴られるより、右手の指が無残に折られたことが一番の絶望だったのだろう。暴行されてから妹は部屋に入ったまま出てこなくなった。妹が引きこもってちょうど1週間後の夜、夕飯を作っている俺の元に妹が突然顔を出した。どうした？怪我は治ってきてるか？妹は素早い手つきで持っていた包丁を俺から奪うと自分の首に当てた。何してる？危ないからやめろ。ねえ、私のお願い聞いてくれる？慌てふためく俺とは対照的に妹はやきに落ち着いた口調でそう言った。お願い？うん、お願いがあるの。妹の目は血走ってとても正気じゃなかった。自分の命を懸けた呪いの様子を録音してある人物に聞かせてほしい。妹の異常なお願いの内容にそんなことできないと言おうとした。でも断れなかった妹の目ができないならば、今すぐここで首を切ると語っていたから。ただ今ここで死ぬか、妹を苦しめた奴に呪いをかけて死ぬか、この二択しか選べなかった。結局俺は妹のお願いを聞き、妹をいじめていたらしい、あの女。和樹ユリアに、今は亡き妹の音声を電話越しに聞かせた。妹の最後のお願いだったから。どんなにバカバカしいものでも叶えてやりたかったんだ。それからしばらくしてあの女の噂をお客さん越しに偶然耳にした。何でも父親が失踪して会社が倒産、本人は違法な夜の店で働いてるらしい。聞かなきゃよかったんだ。そんなことを聞いてしまったからついつい足を運んでしまった。妹を苦しめた女は今どうなってるんだろう。そもそも妹が言っていたことは本当だったのか。湧き上がる憎しみと疑念が俺をあの女の元へ運んだ。あの女に会って話を聞くと驚きだ。妹が言っていたことは真実だったし、あの女は想像の何倍も悪どかった。そのくせ大して反省もしていない。あの女は待っていても破滅しそうな状況なことぐらい分かっていたが、俺の心が限界だった。なるほどね。少しでも苦しむように、何も分からず殺してやるもんか。名刺を渡した後の焦った顔を妹に見せてやりたかったもんだ。いや、そっか。最後の最後、あの女の本心が出たところを迷わず刺した。包丁を一応持ってきて正解だった。
もう全部どうでもいい。俺にまで妹の気持ちが乗り移ったみたいだ。馬鹿げてると思っていたが、妹やあの女のように本当に呪いはあるのかもしれない。呪文やら手順やら関係なく、強い怨念や憎しみが呪いを作り撒き散らす。あながち間違ってるとも言い切れない。そうか、だったら俺も呪いにかけられた一人ってことか。だとしても今更もうそんなことはどうでもいいか。さよなら明美。わあ、そっか、これは明美ちゃんの呪いだったのか。いや、なんとも言えない、そんなの。だって正解なんてないんだもん、こういうパターンって。というわけで呪いの作り方、いやー、そっか。いや、でもなんかよくできたお話だったなって思ってしまうよね、どうしても。いや、怖いな、怖いゲームだったけどね。まあ、いざそういう風に、いざ本当に自分の大切な人が明確な理由を持って殺されていたら、復讐しちゃうかもしれないもんね。まあ、というわけで今回ここまでにしようかな。